生まれて初めてです。こっちに帰ってきても初めてだけど、こういうことは今までしたことなかったから、早く通り過ぎてくれたらいいと思いますそれだけです。まさかこういう被害に遭う寸前まで行くとは思いませんでした。個人宅が3軒、これは松原団地の入り口にある個人宅なんですが、現在通路が冠水状態であるということで、一部の方が今避難されています。